あまりに暑いんでエアコン全開で撮影しております。どうもビギナーブレーダージールマンだベイブレードつうことで、ついに発売となりましたな、ベイブレード X。 いやもうこの情報が出た時からめちゃくちゃ楽しみにしてた。ジールマンね、もともとすごいやり込んでたわけじゃないんだけど、ベイブレードバーストはね結構楽しませてもらってたんだよね。こんな感じで見えるかな、はい、こんな程度にはね普通に楽しんでおりました。とはいえ、まあ、人見知りが激しいからイベントとか一回も行ったことなくて、もうね一人で家で寂しくこうギュイングイ回してたぜなんだけどもね。でもね、そんな少なからずベイブレードと触れたことがあるジールマンとしては、もう今回の X はそれはもう楽しみで仕方ないわけよ。じゃあこれからジールマンのチャンネルでは各ベイブレード X の商品ご紹介動画が出るのかっていう話なんですけど、それはね今んとこ予定にはござーせん。なぜかって言ったら、もうベイブレードっていうのはもう本当に確立されたジャンルで、大物の方々がねみんなこういろんな情報を出してくださってるわけですよ。今さらねこの、まあ、中途半端にしか知らないねジールマンが何か出せることってないんですよね。じゃあどうすんのって話ですけども、それもガングヒーローですから、ガングのヒーロー、やっぱここで遊ぶでしょう。今回ジールマンスタートダッシュセットを買ってあります。青はねジールマンカラーですごくいいですね。で、はい、ドランソードも青で素晴らしい。さらに BX08343 デッキセット、これを買いました。今回はね最初期に発売されたアイテムとして、そのこれドランソードとヘルズサイズ、ウィザードアロー、ナイトシールド、この辺があって、それのこういうセットによって色が変わってるバージョンが多いんだよね。スターターだとこのドランソードが青で、ヘルズサイズが赤でみたいな感じで色があるんだけど、ブースターだとまたそれが色変わったり、この343デッキセットだとまたそれそれで色変わったり、結構その入れ替わってるのがこの343セット。今回はねすでに多少色々組み替わってるこの343デッキセットとこのベーシックなドランソードで対戦していく。で、対戦していく前に1個ねジールマンおすすめアイテムをご紹介させて、これこちらダイソーさんのピタッと止まる滑り止めシート。このねなんか ゴムっぽい材質で、このね今ちょっとパッケージ見せたいから広げられないんだけど、こうやって広げてこのスタジアムの下に置いてあげる。そうすることでスタジアムはねやっぱこれ激しいから、これベイブレードバーストの頃からこんな感じのアイテムをねジールマン使ってたんだけど、まあ、今回金属部分が多くなってさらにパワフルになってるらしいから、なおさらこれが役に立つんじゃないかなと思って改めてこれ買ってきました。ということでこのシートも含めて準備した状態にレッツラゴーシュー。さあということで準備完了しました。改めてこの4体の猛者をご紹介しよう。まずは青、ドランソード 360F、 そして黄色ヘルズサイズ 380B で、緑ウィザードアロー 460N、そして赤ナイトシールド 480T でございます。ちなみにね60とか80とかっていう数字に関しては、要は重心の高さを表してるんだよね。数字が多い方が重心が高め、数字が低い方が重心が低め。なので60タイプの方が重心が低くて防御向きって感じで、最後の B とか T とか N っていうのはビットのことだね。例えば、このヘルズサイズ 380B だったらビットがボールで、N とかだったらニードルとかね、で T はテーパーみたいな感じ、 F はフラットかな。さあそんな各種今回は勝ち抜き戦でいきましょい。まあ総当たり戦の方が公平なんだけど、さすがに長くなっちゃうからね。そんじゃまずはアタックタイプのドランソードとこのスタミナタイプのヘルズサイズ、これの勝負といこうじゃないか。さあ準備完了。こちらねヘルズサイズ、これは持久タイプなんで最初に回します。でその後にはい、これねドランソード、これでいこう。じゃあいくよ、3、2、1、ゴーシュー、ゴーシュー、どうだ、うわっ、うお迫力やば、よしめちゃくちゃやるやん、めちゃくちゃやるやん、めちゃくちゃやるやん、せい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 。今ねこのバイク用のねごついグローブを使って止めたんだけど、やっぱねこういうふうにほとんどが金属なんで、素手でこうで突っ込んで止めようとするとちょっと危ないかもしれない。良い子は真似しないようにね。そして先ほどの勝負はスピンフィニッシュでヘルズサイズの勝利。ただこれ4ポイント制なんでまだまだ先はあります。よし、じゃあ続きやっていこう、3、2、1、ゴーシュッゴーシュッ、
おおすげえパワーすげえパワーすげえパワーおおおおおおおまさかのカウンター、なんとですね、これここのゾーンに吹っ飛ばされたんでオーバーフィニッシュ、ヘルズサイズ2ポイント、これで、ね、3ポイントになったからもうリーチだね、これはやばい。排水のズン3-2-1ゴーシュゴーシュ、おーいったー、早い、すごいパワー、圧倒的にパワー、これだね、これぞアタックタイプよ、すごいね。なんとかねストレート負けを避けましたな。さあこれでもしね、例えばドラゴンソードがオーバーフィニッシュとか、バースフィニッシュとか決めれば逆転だし、このままねスピーフィニッシュかなんかで、ね、勝ったりすれば、ヘルズサイズの勝ちということで、さあ行くぞ、3-2-1ゴーシュゴーシュ、うわーバース、パーツすげえストーンでしたから探すの大変だ、ここは行かなかったけど、この軸ビットだけはすっ飛んでたら、これってバーストフィニッシュで合ってるかなまあでも一応あの僕の動画ではバーストフィニッシュとさせてください。ちょっとパーツ探すわ、パーツありました。いやーまさかの逆転劇すごいね、ドランソードバーストフィニッシュ2ポイント合計4ポイント、ドランソードの勝ち、いやすごい激アツだった。はい、そして続いてはこちらウィザードアロー 460N、 これディフェンスタイプ、このね4つの部分でよりいなしやすくて、さらにビットもニードルっていう傾いたりとかしてうまくこうね相手にカウンターを決めやすいみたいな感じだね。さあ続いてはナイトシールド 480T、 あのナイトシールドっていうのはね名前の通り結構防御型なんだけども、テーパーが結構バランスタイプらしくて、まあねちょっと守りつつもある程度の攻めもできるんで、そういう感じのバランスタイプとなっております。じゃあやっていこう。でですね、打つ順番なんですけども、さすがにこのディフェンス特化のウィザードアローから先行とさせてもらいやす。じゃあいくよ、3-2-1ゴーシュゴーシュ、うおーすげえ加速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 、おお傾いてどうだどうだ、傾くね、傾きすぎて逆にこれ止まっちゃわない、どうだ、おおおお、まさかの傾かせすぎた結果早く時給がなくなるってことで、こちらナイトシールドスピーフィニッシュ1ポイント、それで次行ってみよう、3-2-1ゴーシュゴーシュ、危ない、今危なかった、今エクストリームな感じだ、危なかった、おかかりすぎ、おエクストリームきそうじゃん今、どうだこれは時給がするか、ディフェンスの時給がしか、さっきはねあの傾きすぎた結果になったけど、あーこれはさすがにディフェンスが強い、はい粘り勝ち、ウィザードアロースピンフィニッシュ1ポイント、ちょっとねカメラの画角的に、ね、映しきれてないかもしれないけど、このねこの向こう側がねエクストリームゾーンなのよ、ここに走り出したらもうエクストリームフィニッシュって3ポイントなわけ、これ激アツだよね、今だって1ポイント同士だからどっちかがエクストリームフィニッシュ決めたらもう勝ち決まっちゃうからね、ある意味排水のズン、いきます、3-2-1ゴーシュゴーシュ、うわすげえ、これはやっぱりこの黒いラインを使ってね、うおーっとギアが鍵やることですごい加速を生む、しかしちょっとやはりパワーが足らんか、元がねディフェンスをベースにしたバランスだから、しかしなんとまさかのスピンフィニッシュ勝ち、素晴らしいですね、はい、ナイトシールドスピーフィニッシュ1ポイント、いや思ったよりもやっぱナイトシールドの方のそのテーパーが結構持久力あるね、もしかしたらあの攻守を順番交代した方が良かったかもしれないけど、まあ、今回はこのまま行かせてもらいますと、3-2-1ゴーシュゴーシュ、いやおーバカだ、おお今ね画面外かつこのフィールド外でめちゃくちゃ回ってる、なんとねナイトシールド自爆ということでウィザードアローエクストリームフィニッシュ3ポイント合計4ポイント、ウィザードアローの勝利。
はい、ということで全く予想だにしない結果となりまして、決勝戦はウィザードアローとドランソードの勝負となります。そんじゃ早速やっていこう。でですね、今回打つ順番はさすがに防御特化のこのウィザードアローからとさせてもらいます。じゃあ行こう。3、2、1、ゴーシュッゴーシュッ。どうだ、パワー。おー、すげえ。やっぱね、この形状、おー、しかし持久で勝った防御が粘るとウィザードアロースピンフィニッシュ、ワンポイント。で、まあ今回ね、今までは基本的にこう円形だったんだけど、このね、ここのフレームがこう、わかるか、ちょっとこのここにニュってなってることでギアを使って加速したものが必然的にこの中に入ってくる。そうすることで今まではね、この中央でこう粘っていた防御型とかスタミナタイプをここにギューンと行くことでマシンだった。で、この行った先にエクストリームゾーンがあるから出す可能性があるっていう素晴らしい設計だね。そんな次行ってみよう。3、2、1、ゴーシュッゴーシュッ。うわー、バイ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 。うお、持ってけ持って、自分も、ね、自分で一番うおー一番うおー。オーバーフィニッシュ。すごい、自分ででかかったけど戻ったね。はい、ドランソードオーバーフィニッシュ2ポイント。さあ1対2ということで逆転されたウィザードアローは果たして勝てるんでしょうか。いくぞ。3、2、1、ゴーシュッゴーシュッ。すごい暴れてるけど避けてきた。おーっと、戻ってきた。おっと、出戻り。いや、なかなかね、中央に行かずに結構それが良かったら功を奏した。これは完全にスタミナ勝ちか。どうだどうだ、まだ一矢報いるか。アタックタイプダメだー。はい、ウィザードアロースピンフィニッシュワンポイント。いや、刺し物アタックタイプのパワーでもね、当たらなければどうということがない。まさにこれだね。いくぜ。3、2、1、ゴーシュッゴーシュッ。でも、スタミナが足らない。いやー、ウィザードアロースピンフィニッシュワンポイント。合計3ポイント。いいですね、リーチ。さあ、このままウィザードアローが勝つのか。一回オーバーフィニッシュとか、あのバースフィニッシュを決めればドランソードは逆転あるんでね、どうなるか分かりません。行ってみよう。3、2、1、ゴーシュッゴーシュッ。自爆系。まさかまさかの勝敗でございましたね。なんと勢いありすぎたドランソード自らオーバーゾーンに突っ込んで自爆。ウィザードアローオーバーフィニッシュ2ポイント。合計5ポイント。優勝はウィザードアロー。素晴らしい素晴らしい。いやー、強かったね。はい、ということで今回はドランソードプラス 3-on-3 デッキセットの勝ち抜き戦でございました。いや、ベイブレード X 楽しすぎる。マジで本当に楽しい。これすっごいよ、爽快感とかやっぱ迫力が違うよね。金属ロシの音もすごくいい、熱い。この夏はもうベイブレードの夏だね。熱すぎる。それとやっぱ改めてジルマンが動画投稿する前だけどね、これバーストで遊んだ頃と同じようにこの滑り止めマットが優秀。あの、この金属のあんだけ激しく動き回ってるのに、根本的な、もう致命的なズレは一個もなかったんじゃないかな。それぐらい、この滑り止めマットが効いております。これありがてえな、やっぱな。百均様、ダイソー様、ありがとうございます。さあ、ということで、またね、別のベイを買ったりとか、あとはカスタムを自分なりに変えてみて、ジールワンカスタムを2つ用意して、それでバトルするとか、とにかくまた今後ね、この激アツ、スポーツ。もはやね、そう、ホビーとか遊びじゃないか、これスポーツなんでね。この激アツ激アツスポーツ、ベイブレード X。今後もね、動画投稿していきますので、皆様、チャンネル登録と、チャンネル登録と高評価、どうぞよろしくお願いいたします。それじゃあ、またねー。